明けましておめでとうございます、うつででございます。いつもブログ読んでいただきありがとうございます。ですね、新年早々まずですね、こうやってビデオで動画を撮影してですね、自分で撮影してこう公開するっていうのはね、初めての経験で、ちょっと緊張しておりますけれども、高速大量回転法をですね、どうやってやるのか、ぜひ実演を見せてほしいという要望が結構繰り返し寄せられてもんですから、新年思い切ってですね、やってみようかと思ってチャレンジしております。まずですね、もったいぶることでもないのでね、どんな風にやるのかっていう、普通に私が読んでるやり方ですけども、ご紹介します。分かりやすいところですね、私の本ですね、通称ドン速、どんな本でも大量に読める速読の本、自分がね書いた本なんでよく内容してますけれども、これを例えば私がパッとこう見た時にどう読むかっていうことをまずご紹介しようと思います。まず目次を読むんですけどもね、その前にですね、まずこうやってこうカバーかかってますよね、これまず取ってくださいね。皆さんね、取らないと回転なんてできませんからね、すぐ取るということで、取った方がやっぱりこう回転しやすいですかね、回転しやすいと。で、目次ってここがありますよね。最初に前書きあるんですけども、私の場合だと目次から最初に読みますね。で、目次をこう読むんですけど、どんな風に読むかというとですね、ちょっと見えますかね、これ目次ですね、この最初出てますね。どれぐらいの感じで読むかというと、こんな感じですね。わかります？これぐらいの感じです。なんか分かってもらえるかあれなんですけども、こんな感じですね。これぐらいの感じです。どうでしょう、これぐらいのスピードでですね、読んでるところ、この間やったセミナーとかですね、うつでカフェでお見せしたらですね、むちゃくちゃ早いと思ったりも言われたんですね。で、ただですね、そんなにこう、もちろん速読訓練私してるからってのありますけども、皆さんでも別にできないことないんですね。で、何やってるかというとですね、最初にもう今の場合だと、最初だと私なんかこうチャプター1ぐらい、章のタイトルぐらいしか、まずそこしか見てないですよ。で、自分の本だから、ある程度ね、内容分かってるからですけども、普通の本だったら、やっぱりこう最初章のね、例えば内容してるから早く読めるとかっていうところがありますけども、こういうところだけですね、内して早く読めるっていうところを、でチャプターには高速大量回転で速読を実現ってこう書いてありますけどね、そういうところとか、とにかくチャプター、最初だともうこのチャプターしか見ないですもん。この大きな太文字ね、これチャプター5に分かれてますけども、これをただパッパッと見るだけですね、とりあえず。で、これぐらいで、そうするとですね、さっき見た瞬間にも、見て忘れかけてない瞬間にもまた戻ってきますよね。そうすると、いわゆるこの鈍速でも言ってるように、音にしない、しようとしないでもですね、覚えてることなんですよね。だから内容してから早く読めるってことは最初ありますけども、もう見た瞬間もさっきのが覚えてるんで、音にしなくても勝手に音にこの脳の中になるっていう感じですね。で、そういう感じでこう回転していくっていうことですね。そういうのができるってことです。で、こうざっくりざっくりこう、まず小タイトル見ながら、次に細かいのが入ってくるわけです。例えばチャプター1であると、どうして速読できないのか、速読に対する誤解を解く、講座には通わなくていいって、こう3つに分かれてるんですね。だからそういったところを、今度は次の、これが楽にこう、この5つが、なんとなくこう、なんか分かるなと、なるほど、みたいな感じでね、こう回転していくとですね、だんだんこう慣れてきますし、で、こう、見ながらも、この脳のどっかでですね、もう、小レベルの回転が始まってるはずなんですね。5つのこうタイトルの回転で、読んでる目で見てるこの意識とですね、頭の中でタイトルを回転させていくっていうのは、こう同時にこう並行していくっていうんですかね、どこまで伝わるかわからないですが、そうなってくるんですね。で、そうして楽になってもなってきたところで、この次はその説レベルに行くわけですね。で、自分の言うのもなんですけども、この鈍速非常に体系的にあるというのになってますんでね、ある程度こうだんだん分かってくると思います。そうするとこうなってくるわけですね。で、まだこの込み出しのところですね、こう例えばどうして速読できないのかのところであると、まださらに 2,4,6,7 個のあれに分かれてますけどね、こうかな、分かれてますけども、そこまでなかなか読もうと思わないですよ、書いた本人でさえね。でも最初にこうやってやっていって、こうなっていくと、だんだん、あ、そういうことかと分かってきて、次にだんだん見出しに入っていくってことです。で、その時も、今ずっとやってきたところに最初言いませんでしたけども、音にしないで読むとかですね、分かろうとしないで読むっていうことと、とにかく馴染んでいくっていう
まあ、こんな感じで読んでいくって感じですかね。もうこれで5分ぐらい経っちゃいましたね。まあここで一旦、まあこんな感じで読むっていうことをまず感覚さえ掴んでもらったらと思って動画で説明しました。またこう分かんないところとかですね、コメントとかメッセージ寄せていただいたら、文章もしくはこういった動画の形で分かりやすいようだったら、またさらにですねアップしていきたいと思いますので、ぜひ参考にしてください。どうもありがとうございました。